さんおはようございます。今から、岡崎の方の、シードさんまでタイヤを交換しに行こうと思います。まだ溝があるんですが、年数が古くて硬くなっているので、変えてみようと思います。じゃあ行きます。タイヤ交換終わりました。今、ジェットバロンに行って、オイル交換のシールに済ませてきました。まだ全然乗ってないんですけど、運転も最初のうちは下しそうだったので、なんかミッションの入りが悪いかなという気がしたもんですから、早めにオイル交換してきました。タイヤも変わったので、ちょっと今から、100キロぐらいちょっとツイーリングというか、してこようかなと思ってます。まだ燃料もあるので、バイオスタイル一応変えたんですけど、前、ローカルは、IRC ロードタイルの、バーネッシュ5番、ダイナミックなノーマルレコードで、6年経ってたので、相当なかったと思うんですけど、新しい古いタイヤの感触というか、出たような、まだ鳴らし中なんで、あんまり倒したりとかしてないんですけど、でも、ラジアルではないので、そんなにびっくりちょうどグリップしてるなっていう感じはないんですけど、でも乗り心地はちょっと、前のタイヤがやっぱ古くて硬かったので、それよりは、乗り心地がいいかなという感じはします。ちょっとこれから腕の
の道の駅まで、タイヤに鳴らしがてら、行こうかなと思いまして、今、カメラを出しました。まず、国道301号線を、ずっと、降りまして、駅まで行って、帰ってくると、100キロ、岡崎から走ってきたんで、100キロぐらいは、来るんじゃないかなと思うので、それが川向きがある程度できるんじゃないかなというところで、走っていこうかなと思います。ひらひらと確かにノーマルの作業よりは、ひらひら感がすごい軽くなったかなという気がします。ゴロゴログリップしてるっていう感じは、パターンはちょっと今のパターンよりすごいかっこいいというか、アナログパターンみたいな感じなんですけど、それの1個上だとロスト3っていうのがあるんですけど、それがグラジュアルになって、相当いいのかなと思ったんですが、僕の腕なんで、やって十分かなと。これでちょっと乗り崩して、フラットできたら、ラジオ対応に入ってみようかなと思ってます。自体はですね、乗り心地も良くて、ぐるぐるっとした感じもなくて、それは別に、そうじゃないかな。それでバイクも結構多いんじゃないかなと思うんですけどね。さっきからも何回も中止だったりしてるので、結構大事で、いるんじゃないでしょうか。今、大体5、60キロ走ったのかな。まだなんとなく怖くて、倒したり、スピード出したりは、スピードは今60キロまでありました。なかなか、新しいスタートは、高いと思います。左の方に山にちょっとなんか、看板みたいなのがあれだなと思ってます。バイクは今日そんなにないな。
イドはまだ使えてませんが、だいぶ100キロぐらい走ったんで皮むきができたんじゃないでしょうか。フロントはまだやっぱりサイドは使えないですね。ちょっと怖くて倒せなかったんで、次ちょっとツーリング行った時にもう少し、サイドの方もしっかり皮むきをしようと思います。でもいいタイヤですね。お値段安い割にはそこそこグリップするんで、溝もかっこいいですし。